妻としても、そして、母としても完璧だと思ってます。実際見てるのはあのこの商品を選ぼうとしているっていう、はい、参りました。はい、よーい、スタート。みずきちゃん、どれを入れる？全部全部か。せーの。あー、そうです。受け取ってスムーズに笑顔で入れる。こう移動してこう行っていく。澤選手に来ていただきました。改めて振り返っていかがですか？興奮が冷め合ってない試合直後それかなりアドレナリン出てます大丈夫かなどうやって出せばいいんだろう行きます。よーい、スタート。最後に日本の皆さんに一言。子育てアクアプランおすすめです。はい、カット。ありがとうございます。ありがとうございました。普段もあの夫はあのこうご飯を食べた後とかもこう食器とかであの食器を洗ってくれて、で、まあ、その拭いたり食器棚に片付けるのは私があのやったりすること機会が多かったりするんですけど、あとはあの、まあ、私がこう仕事があってある時とかにこう子供を見ててくれたり、ちょっとお買い物行ったりとか、まあ、あの本当に普段優しいので、こうちょっと疲れてるんじゃない、自分の時間も作ってきなって言って、もう本当に2時間3時間とかあの子供を見て、私がちょっとコーヒータイムをしたりジョギングに行ったりとか、やっぱり普段からも子供とあの接してくれてて、で結構本当に子供もあのチチチチって言ってすごく一緒に楽しく、はい、遊んでくれてます。我が家は妻があって初めていろいろこう動いてくるところがありまして、本当に毎日忙しく家事主婦業をこなしてくれてて本当に感謝してます。その中で私自身も仕事があるんですけども、できる限り時間を見つけて小さいことでもやれるようになったらなと思いまして、先ほど言ってたあの少しね食器を洗ったりだとか、あとは家の片付けをしてみたりとか、あとは子育てのいうところで言えばあの子供のね少し面倒を見て、妻の時間を作ってあげるというところ、そういう、まあ、小さなことですけども、それを日々少しずつ積み重ねていくところですね。でも子育てって言ったらもうでも100点近いよね。やってくれてるよね。でもね、まあ、できることを、ね、できるもん。そう、仕事が忙しいから本当に仕事が忙しくて、うん、朝から晩本当に毎日帰りも遅く、中でも休みの日とかにやっぱり全力で子供と向き合ってくれますし、で本当にこれやってあれやってって言ったらやっぱりこうやってくれることはもちろんですけれど、まあ自分で気づいてやってくれるっていうこともありますし、あと仕事もそうだけど子供に対しての接し方も全力なんですね。遊ぶのもだからすごく全力で子供に向き合ってくれてるっていう意味では、あのすごくね 100% だね。 100% で100点だね、うん、まあ、そう言っていただけると嬉しいですけどね。何よりもあの全力というと、まさに妻がそれを体現するような子育てをしてくれていて、でその子育てを見ていると僕自身もすごくあのほっとするし、すごく任せていてよかったなというか、本当に家族があの妻をがあってね、初めてあの回ってるんだなというのは本当に実感します。まあ、そんな中であの彼女の子育ては当然もう100点120点150点というところで、それとさらにあのどんなに疲れていても、どんなに子育てが大変でも、あの夫である私 の, あの夕飯をきちっと作ってくれたりとか、そういうトータル的に、まあ、妻としても、そして、母としても完璧だと思ってます。澤選手に来ていただきました。改めて振り返っていかがですか？そうですね、やはりあの時アクアクララのウォーターサーバーを入れたことで流れが変わったと思います。具体的にどう変わったのでしょうか？はい、家族というチームで夫との連携もよりスムーズになり、私自身も余裕を持つことができました。アクアクララの子育てアクアプラン、月額2900円からの応援価格。最後に日本の皆さんに一言。子育てアクアプランおすすめ。